オートモードに入るわ。やられたな。ちくしょう。腹立つほど悔しいけど、やっぱりあんたはすごいよ、レイ。バカ。いえ、致命傷はこっちの方だ。やっぱりなんだかんだ言って勝ちたかったな。納得もあるし、頭にきてるし、まったくわけがわからない。見えたか。ああ。大丈夫だ。これで勝てる。ああ。俺たちなら。シミュレートの域を優に超えたな。よもや両者共に真理へ到達するとは。本命のみならず、彼までそこへ到達したこと、疑う余地なき行幸だが、まったく、願うならもろとも我が手元へと確保したかったものだったよ。いくら長い年月を研究に費やしていても、肝心なところでのこの読み違いか。いかん、心を見せられた。しかし、それもよかろう。敬意を捨てた覚えはない。ご苦労だった。被験隊の諸君、己がエゴを追い求め、秘めた井戸と向き合い、その先へと到達した者が現れた。まずはここに来参し、真理へと至れなかった者、
自己と向き合うことを放棄した者、自我を貫いた結果その命を落とした者らも悔やむことはない。君たちという礎あればこそわずかな成功例は成り立ったのだ。私の望むものは故に今回の実験を締めくくる。なるほど、ついに来ちゃったわけだ、最後ってやつが。どうしたんですか。そう、みたいね。本当に支配者なんだ。これだから、これは高木君、これから彼らに応急処置をする。手伝ってくれるかな。大丈夫、私とあなたは動けるから。はい。大丈夫、信じてるよ。あなたが信じていた彼のこともそうでしょう。あれね、気がついたか、今日は。そうだな。無理はしなくて。最後の一撃で爆発に巻き込まれた時、声が聞こえたよ。俺を呼ぶ。
涙混じりの叫び声だ。ありがとう。帰るべき場所を思い出せた気がする。それぐらいしか私にはできなかったから、力になれたというのなら嬉しいよ。男二人に蚊帳の外に置いてかれている気分だったのは否めないし、体の具合はどうだ。あれだけの戦いだ。相当深いダメージを負っているはずだけど。ああ。俺の時計はもう止まったらしい。そうだ、そんなはずはない。特殊な処置も何もなく、外部からの圧力で停止したんだぞ。問題のないわけが。そうだな、理屈的にはそうなんだろうけど、見ての通り体は動くし平気だよ。それよりレイは、レイはもういない。あの時に何が起こったのか私には全くわからない。ただまばゆい閃光に包まれて光が消えると、そこにはリョウガだけがいた。私が見たのはそれだけだ。なあ、そうだろ、レイ。行くんだ、リョウ。切り抜けるだの、やり過ごすだのじゃない。頭を抱えてマイナスが通り過ぎるのを待っていたって、その先にあるバランスはつかめやしない。オルフィレウスの気分次第で崩れ去ってしまう日常なんて、それこそただのマイナスだ。プラスはこちらからこそ起こすべきだったんだよ。俺たちが行くべきだったんだ、あいつのところへ。その言葉に私は賛同しなくちゃいけない。斧の力で確かな明日を切り開く。兄さんが残してくれた思いを無駄にしないためにも。確かにその通りだと思うよ。けど一体どうやって。私たちにはオルフィレウスの待つ衛星へと行く手段がない。今のリョウガの体は、マレーネ、俺さ、今ならちょっとだけわかるんだ、鏡を叩き割りたいって気持ち。あいつを認めない、認められないからこそ向き合いたいっていう本音が。こういうことを戦いの前に言うのも変だけど、自然な気持ちでオルフィレウスに向かい合えると思う。何を話していいのかはわからない。話が通じるとも思っちゃいないけど、それでも伝えてみせなければいけないことがあると思うんだ。あいつの定義する真理ではない、俺たちの得た別の真理を。
そうだね。自分と、そして他者と向き合わなくては何も始まらない。この戦いで、私も学んだこと、一人じゃ答えなんて見つからない。見つかったとしても意味がない。生きる上での真理だって思うから。なんだかあいつに龍河も取られた気がした。それにこれはあくまで貸しだ。もう一度全てが終わったら龍河の方からしてほしい。もちろん帰ってくるさ。誓ったろ。俺はマレーネと一緒にこれからの日常を歩んでいくって。やけるね、お二人さん。ジュン、真相永久機関への直接干渉、現存するイマジネーターの前提しか。様子見ということだ。あいつにとっては頼む。なぜかはわからないけれど、ジュンならそれを叶えてくれると知ってるんだ。二人の真理はそういうものだって今なら理解できる。してたら私たちが既成事実作っちゃうよ。まさか、じゃあお前の中には「ゼロインフィニティ」「シンフォニックエンゲージ」。
父さんだっけ。本気で狙ってみようかな。ねえカレンさん、ジュン。自分ができる精一杯を、私は胸を張ってやるんだ。市販者なんかに大切な仲間は奪わせない。お願い兄さん、私に誰かを助けさせて。私も絶対に負けないから、守り抜いてみせるよ。一緒に帰る優しいバランスの日々を。ああ、待っていたよ、秋月亮が。なんとなくだがね、君はここまで来るのではないかと思っていたよ。それは科学者の勘か。勘、そうだな、そう認識してもらっても差し支えない。過去、偉大な功績を残した科学者たちは例外なくその手のひらめきが働いた。彼らは誰一人として手垢のついたマニュアルに従ってきたわけではない。見えない未来を明るく照らすためにインスピレーションは必須だよ。そうは思わないか、秋月亮が。君は今やその持てる力のほとんどを失ってしまっている。言ってみれば徒手空拳だ。できるのは対話のみ。よって武器も持たぬことで非暴力をまず示し、私を否定するためにここまで来たと、その解釈でいいのかな。お前の質問に答えるならば、その通りだ。こんなことがお前の求めたものなのか、オルフィレウス。らしくないじゃないか。わかるんだよ。お前自身の手で、やるべきだった。
誰かの真になんて頼るべきでも作り出すべきでもなかったんだ。それこそがお前の選んだ道だろう。確かに、その意見については全面的に同意しよう。すべては私の不徳が発端。己一人では永久機関にしか到達できない矮小な好みが罪なのだ。しかしそれで効率的な手段へ切り替えただけのこと、それの一体何がおかしい。よもや科学ごときに全てを捧げる歪んだ魔人と笑うかね。いや、まったく。今ならわかるんだよ、お前が大衆から求められている存在だということが。その選択もまた悔しいけれど間違ってはいないということが。そう、常に恩恵を受けるのは探求者自身ではない。無造無造の大衆こそが科学に多大な信仰を捧げている。異常なほどにね。現状をより良くしたい、苦難に適応したい、乗り越えたい。より良き日常を円とするため科学という分野に期待をかける。自分では何もしないままな、苦労をいといまるで親鳥を待つヒナのごとく口を開けて餌の運搬をただ待っている。やるべき義務を投げ出しながら権利の主張だけは声高々と叫ぶ者たち。ああ、醜くてかなわんよ。連中の言い分は揃ってこうだ。誰かがなしてくれるだろう。いつかなされる日が訪れる。どうして自分がこんな目に。という、期待と天下と保留の逃避。へきへきすると思わんか。解決策など簡単だろう。考えれば到達でき、意志があれば前へと進める。不可能なことなど我らに何もありはしないと。その程度のことではないか。私はな、悲しいのだよ、秋月亮が。この程度のことにさえ超越者を必要とする大衆の怠惰が、自らの手を汚すのは嫌だ、考えるのは嫌だ。けれど夜に明かりすら灯らぬような不便な暮らしは我慢がならない。その傲慢さが。だからこそホロロギウムはここまで巨大化したのだ。大衆の各々が自ら考え率先して動く社会であったなら、組織が常軌を逸して肥大するなどはありえない。お前は可能性を公言しているわけだな。まずは自分が信じるために。そう、君のような皇族の到来を望むがために。人々が求めるはずだよ。お前は勝手に便利な機会を生み出してくれるんだから。どこかの誰かなんて犠牲、ほんの少し目をつぶれば済んでしまう。
ゆえに断言しよう。純粋な弱者など、社会が高度になるほど発生率が減っていく。努力しあがきながら報われぬ者など、弱者とは大半が利得をむさぼるシロアリだ。餌と恩賞を求め、私は弱いと恥知らずに体現している。理解できるとも、その葛藤。私も幾度か思ったものだ。何故私はこうなのかと。我々は紛れもなく根底のところで近しい存在だ。共に生来の超越者。意味も理由もなく遺伝子の理屈すら飛び越えて正解を目指せる形に生まれている。いや、あるいは欠陥品かな。諦めや怠惰を持たないだけの強靭かもしれん。マイナスが欠けている。そう、右と左は同時に向けない。人の顔は一つしかない。強者として生きると選択したその瞬間から、弱者に戻ることは可能であっても、どちらでもあることだけは絶対的に不可能だ。私は遠い昔に選んだよ。人類科学を先導する存在になること。間違ったのなら改めて、愚かだったなら賢くなろう。なすべきことは全てなす。その童貞で犠牲を出すこともあるだろうさ。謝罪はするとも、しかし悔いなど残さない。残してならない。大衆は文句を言わない。繁栄の裏にある犠牲を容認し続ける。切り捨てられる寸前になってお前は間違っていると賢ぶる。ならば甘えているのが悪かろう。牙を捨て弱者という防御を選択したのは彼ら自身の責任だ。だから反旗すらも示さない。どこかで大きな犠牲が出た。ああそうかと。どこまで行こうが他人事、これまでと変わらず己が身を餌を待つだけの打鍵と処すことだろうよ。自分たちの番まで犠牲が回ってくるその時まで。国が腐っているから社会問題は発生するのか。答えは否だ。利益にあやかっている他者の存在こそが犠牲者の声を黙殺している。無責任に外部から被害者へと同情を送る者たちもまたしかり。遠くの出来事に対して義憤とともに署名行動を起こした者がどれほどいるか。何もしていないまま声だけは大きかろ。これから世界中の通信網が発達していけば、その風潮は加速の一途をたどるだろう。物理的な距離を情報のやり取りが乗り越えたなら、さてどうなる。批判の声だけが直接相互に届き始め、他者が望むデマゴギーは拡散と増幅を繰り返す。そしてことを起こした責任だけが欠如したまま消えていく。広大な情報の海へとな。弱者が弱者であることを盾にしたまま、己を成長させようと望むことなく、強者の没落のみを容認して進行する規律の残骸。端的に言ってそんなものは地獄だとも。醜い宗具が跋扈するだけの浅ましい、見るに堪えない社会形態だ。無論
それもうまく掌握させてもらうが、秋月亮が普通を生きる人間が無意識に選択していること、そして望んでいる本音を言ってみようか。優しい優しい先導者よ、どうか我らやましいボングたちを汗水垂らし命を削り奴隷のように働きながら甘やかしてくれないかと。詰まるところはそんなものだ。そしてその大化なき利得を支えるものが、そう、科学だ。何気ない願いの生まれる日常からこそ科学は発展してきた。しかし思いを実行に移したのは、科学の道に身をやつしたのは一体そのうちの何割かな。8割5割。いや違う、決意によって立ち上がったわずか一握りの人間たちだけだろう。ただ恩恵を受け取る者たちは称えるだけ称えて、感謝するだけして、自らがすることといえば常に単なる消費。何もそこからつなげようとも、つなげていきたいとも思っていない。勘違いしてはならない。平凡しかり日常しかり、彼らは望んで、あるいは知らずか。どちらにしても自ら傲慢な歯車になった愚者の群れだよ。ゆえにこうして私が動いているのさ。汗水垂らし命を懸けて、たゆまぬ意志と共に奴隷のごとく、君たちの望んでやまない社会を加速させる科学を求めて、大義宿願我にあり、黙して認めよ。人と時計は共生関係を締結した。ああ、よくわかった。やる気が出てきたよ、先導者。その言葉を、その現実を、俺は必ず超えられると信じている。現実を超えるか、実に興味深い。では聞こうか、秋月亮が。どうしてそのような言葉がくれる。まさか人間の未来を、善を無意味に信じるなどという青いだけのものではないだろう。そう、君に限って。お前さ、耐えられないんだろ、オルピレウス。すぐに演算の結果が出ないと、すぐに世界が加速しないと、結果が出ないと不安なだけだ。そう、まるで駄々をこねる子供のように。
世界征服を狙う悪者や救済を望む宗教家と同じだよ。あいつらはいつも自分の手で世界を変えたがっている。何万年後に叶うから死後に紡がれる対岸を認めて消えろと。そうだとも。素敵じゃないか。俺たちの次の世代はそうやって少しずつ希望を継承していくんだってさ。それだけで俺は満足だよ。お前は俺と似た者同士だと言ったな。だが違う。俺はちゃんと気づけたよ。誰もが自分の手で劇的に世の中を変えたがる。救いたがる。滅びたがる。だってそうだ。生きてる時間は短いから。その間に求めていた結果が出ないと。心が未来という名の可能性に押しつぶされてしまいそうになる。お前は、いや、俺たちは誰かを本当に信じることのできなかった落伍者だ。胸を張って後に託すことのできない頑固者だ。俺が、私が、この手で、この願いでって生地本当にできてしまうから、そればかり。俺たちみたいな奴がいなくても、人はやっていけると信じられなかった。思い上がっただけのクソ野郎。俺は、もういい。俺自身が何かをなさなくてもいいと、気づいたから。俺はやっと人間の弱さを愛することができたぞ。彼女の、彼の、みんなのおかげで。可能性だの未来だのと強さしか見つめられないお前とはもう同族なんかじゃない。俺とお前は違うんだ、オルフィレウス。なるほど。君は本当に大したものだな。右を向きながら左に何があるかを知ったわけか。しかし私は止まらない。歩き続けるとそう誓った。ジェネレート、認証、我がエゴをここに告げよう。我は真理を刻みし時計なり。我は無限を生ずる歯車なり。我挑むは果て、我目指すは彼方。この手にもたらせ、世界を切り開く力を。
敬意を払おう。秋月亮が君という存在を、私は忘れないことを約束する。だからこそ互いに相入れない。かつて私と同族であった男よ、手向けだよ。せめて燃え尽きながら故郷へ向けて帰るがいい。